着地成功。失敗。前回のあらすじ、洞窟探検でカットしたところを動画にしました。動きが気持ち悪かった。は？ほふく前進になんてことを言う。ゴキブリ移動です。その後、釣り堀が完成したのですが、釣り竿がないことに気づく。その釣り竿の糸がなかったので、蜘蛛を探しに行くことに。そしてその途中に、ダイヤを発見。クワが3つも作れるね。作りません。無事に拠点まで戻ることができるのでしょうか。あらすじはこのあたりにして、本編へ。は？一体何が？あ、やっと起きたか。あ、当てね、俺クリーパー恐怖症克服できたみたい。いやできてねえよ。ずっと気絶してたからね。ちょっと覚えてませんね。それにしても、ダイヤ壊されなくてよかった。ほんとだよ。焦りまくったよ。このダイヤ、絶対にロストさせないようにしないと。右左、両方確認しながら進むんだぞ。あ、アベル。もうそれ不審者レベルだよ。な、何言ってる。それぐらい注意しないといけないんだよ。そうなの？ほら、アテネも、一緒に右左確認して。右左。あ、アベル、ゾンビ軍団発見です。よーし、ぶった切れよ。イエサー。なんかゾンビ多いな。スポナーでもあるのかな？あ、奥の方にまたゾンビが。スポナーあるのかも。いや、それはスポナーなさそうだね。ということで撤収。待てー、これはスライムちゃんの音？うおー、発見。はいはいはい、帰るよ。そんな、スライムちゃんがー。と、言いつつも倒しているアテネ。ぐへへへへへ、無事帰還。よかったー、これで一安心だね。6個あるし、まずはー、クワでしょ、その次にクワでしょ、最後にクワだね。頭いかれてるの？ピッケル作って、エンチャント台作るに決まってるじゃん。そんなんで視聴者たちが満足すると思ってるの？へ？今の時代ピッケル作ってエンチャント台作るなんて普通すぎるんだよ。まあ確かにそうだね。よし、じゃあクワ3つ作っちゃいますか。まあ、冗談なんだけどねー。てへぺろ。なんだって？反省してます。よしよし、警告の階段を作っていきますよ。あ、作業ということは、コメント返信のコーナー。さあ待ちに待ったコメント返信のコーナーですよ。私がコメント返信のコーナーって、言いたかったのに。そんなこと気にしない、やっていきましょう。では早速読みますよ。どうぞ。読んじゃっていいんですね。早く読めよ。もうちょっとアベルに優しく接してあげてください。というコメントが毎回来てますね。無理ですね。なあ。ちゃんとパート1のアベルの紹介文で、説明しましたからね。確かに説明してましたけどね。あれはな。待って、ゾンビが来てるって。この野郎、コメント返信してる時に邪魔してきやがって。ブヘヘ、足も混ぜてくださいよ。あ、てめえ絶対許さねえからな。何度だって生き返ってたわ。さようなら。さて、コメント返信の続きしますか。そうしましょう。落ちる寸前に、水を置いてみたら？いいですね、それ。次から落ちるときそうしてみよう。落ちる前提なのね。絶対うまくいかない気がするんだけど。仕方ない、僕に任せてください。あ、うん。なんて言ったって私は、水の王子様と呼ぶに言ってください。5本。アベルの長所って容姿以外にあるんです。か、これじゃあ、グスン、無駄に食料だけ消費してグスン、いらない子ですよ。なんてコメントしてるんだだだー。はい、長所はおとりになる、これですね。お前もなんて回答しちゃってるの？いやいや、このコメント選んだのお前でしょ。そうだけどー。あ、あそこにさっきのゾンビの装備が。あいつの意志は俺たちが受け継いだ。いや、そんな気はないけどね。川だから、あんまり防御力上がんないんだよね。どやー。どうやることじゃないから。あ、あれはニックキウィッチ。毒ポーションに気をつけるんだぞ。はは、わかってるっていやー。言ってるそばから毒食らってるんじゃねえよ。どうしよう、この毒結構長いんだよね。一旦お腹を満腹にした方がいいって。それもそうだね。あの、水の中で食べてるけど、美味しいの？美味しくない。ですよねー。あ、アベベル、どうしよう。何エンダーマンだよ。いや、そんな怖いんなら放っとけばいいじゃんか。だって、こいつの声が怖いから、放っときたくないんだよ。私やるからね。わあすごい、頑張れー。もっと気持ち込めて言いなさいよ。理不尽な、うわこわ、早いところやっちまえ。どこ行ったの？あー、丁寧の後ろにー。じゃあ、冗談なのじゃあ、僕
こここいつ、あらよっと、避けてやがる。避けただと。はぁ、あ、はぁ、あ、どこ行ったの。声を確認、まだ奴は潜んでいると思われます。楽しそうだな。おい、お、降りてこいよエンダーさん。あ、お届け物ですけど、いかがですか。あ、どうも、わざわざすみません。いらんわ。お、お前なんてことをするんだ。いや、あんな茶番に付き合ってる暇ないんだよ。くそー、エンダーマーン。わーい、かちゃんがいっぱいだ。うようよと何してんだか。ねえ、アベル、何か忘れてないかな。いやー、何も忘れてない。糸、ゲットしてなくない。あーあー、何のんびりしてるんだ俺たち。早く雲ぶっ倒しに行かないと。急ぐぞー。うおうおう、ほんとどこにも雲いないんだけど。どうなってるのこの洞窟。あ、アベルこっち来て。え、なになに。ちょっと盾になって。ふざけるなー。怖い怖い怖い。けど華麗に避けれてるじゃん。ふふ、俺にかかればこんなや。あまりたーい。ぐへー。頑張ってアベル、あと少しだから。くらー。もうダメ。死ぬ。大丈夫アベル。大丈夫じゃないわアホ。矢が刺さりまくっていたいわ。まあまあ落ち着いて、雲探し頑張ろう。この野郎。どこにもいないねー。もう見つかんないんじゃない。くっそ、厄介だなこれは。あ、当てね。こいつらって。どうしたの。絶対兄弟だよこいつら。やあ、やあ。どうでもいいよねそこ。けどこの連携プレイ、あのスケルトンブラザー。そんなこと言ってる場合じゃないって、これやばくない。そうだね。俺の心配して。逃げれなかった。そんなことよりアイテムアイテム。よく見たら、あんたすごい状態だね。だからそう言ってるだろうが。そしてアベルとアテネは、さまよい続けた。アイテムを探し続け、何年という月日が経っただろうか。変なナレーション入れてんじゃねえよ。やってみたかったんです。アベル、この声ってまさか。絶対そうでしょこれは。くぅ、くぅ、雲だー。あ、気持ち悪いからアップしないでください。ひでぇ。けどこれあれだよ。糸じゃなくてね落としかもだよ。いや、糸落としだぞー。やったぜ。これで念願の釣りができるぞ。早速拠点に戻りんぽっかーん。逃げろー。やっと釣り竿作れるんだな。わわわわわ、やったー。釣り竿ぐらいすぐ作れるものなのに。時間かけすぎだろ。まあいっか、早速釣りしちゃいましょう。おー、釣りまくってやるぞ。そうだね、今日は盛大に、魚パーティーでもしようか。テンション上がるー。この大きさで大丈夫かな。あれおかしいな。浮きが浮いちゃってるよ。どうなってるのこれ。これで魚釣れるの。ま、マイクラだから大丈夫でしょ。そうだよね。なんて言ったって、マイクラだもん。釣れる気しねえ。まあ粘りましょうか。3分後。ねえアベル、ここ本当に魚いるの。いるでしょ。だってマイクラだもん。ねえそれ、説得力ないんですけど。釣りって時間かけるもんでしょ。5分を、ポカーン。これ、釣れねえじゃねえかー。どうなってるのアベル？言った、釣り竿を人に向かって投げないでください。そんなこと言ったって、釣れないんだもん。気長に待つ、これが一番じゃ。じゃあアベル交代して。釣れねえじゃねえかアホ。なんで釣れないのこれ。浮きが浮いてるのが原因なのかな。浮きが浮いてる。プフフフフ。バカ言ってる場合か。そんなしょうもないことで笑ってる暇あったら、頑張ってよ。はい、頑張ります。そして、ついに、なんか、釣れそうな気がする。あ、あれ？何寝ちゃってるの？あ、来るぞ当てね。この感覚、わかるんだ。魚が釣れる瞬間ってやつが。あれ？釣れそうなの？引き上げるときは、腰に力を入れて踏ん張る。あ、おならで。汚ねえこと言うな。くそ、引きが強い。これは大物だぞ。うおー。へぇ？どうも、大物っす。あ、アベル。ねえこれなんて魚なの？美味しいよねこれ絶対。アベル現実を見て、これはハスの葉よ。うるせえ、誰がなんて言おうと、これは魚なんだよ。どうやって調理して食べようかなー。あ、ダメだこれ、とうとう壊れちゃった。すげえこの魚、水の上に浮くんだけど。だってそれ、ハスの葉だもん。ハスハスうるさいな、もうお前には分けてやらねえからな。うわーん。ちょ、アベルどこ行くの？いらね。待ってってアベル。多分メメのところに行ったんだよね。はぁ、また釣ればいいのに。へぇ？待って。
何この数。次回、めめ。シス。勝手に殺すんじゃねえよ。え、何これ何なの？次回予告的なのしたんだけど、どうかな。いや、いらなくね。